さきせ、本社海賊団船長の本社、困りんです。大丈夫か。声がガラガラってなりましたけども、いや船長のおっぱいは、恥ずかしくて言えない。うるせえな。ちょっとな、自分から言っとんの。いや厳しいな、自分からほっといて。今日怖みんな、なんか圧強。ちょっと何、ちょっとおっぱいの圧で勝負しようっていうの。いや負けないかんね。おっぱいの圧ならね、一番小さいよね、マリンがね。ねちょっと待って。おっぱい一番低いのだな。こんな煽られたことない。おっぱいで天皇の中でも最弱おっぱいだ。自信あったのに、おっぱい。死にました。はい、絶命。はい、次ここさん。本日は、おっぱい、はい、ピーカップ、船長よりも5センチほど位置上で、やらせていただいております。軽量ここです。よろしくお願いします。ひどい、こんなに煽られたことない。船長おっぱいでかい方なのに、この世界だとこの爆乳が集まるとこのおっぱいの大きさでも煽られるんだ。みなさんコンマスルモー、もう白金のエルモー。ちなみに大胸筋のサイズは普段はね、ナイトしてるんで、ナイトカップということでよろしくお願いします。のえちゃんのおっぱいの1か2ぐらい下の、知らぬいフレアです。よろしくお願いします。そんなことを言ったらマリンがまるで3以上下みたいに聞こえちゃうじゃん。え、ココさんは船長の味方だもんね。スリスリスリ、あれココさん、どうしたの。あれココさん聞こえる。ちょっと電波あるかな。もしもーし、ココさん聞こえてますか。すいません、ちょっと確かにもらったら通じてないですね、電波が。え、なになに、貧乳って言った今。あ、気のせいか、びっくりした。まあそういう、こういう感じでね、このバクに。なに、ちょっとおっぱいの圧で勝負しようっていうの。いけないかんね。おっぱいの圧ならね、一番小さいよね、マリンがね。ピーカップ、ナイトカップ。ね、ちょっと待って。天皇の中でも最弱おっぱいだ。この爆乳が